インタビューの方がいいですか。はい、インタビューの方がいいです。インタビューの方がいい。ありがとうございます。堀本選手、皆さん、この選手のためにっていうような話も選手の中でありましたけども、はい、ご本人としてはどういう思いですか。いや、もう本当にあの地元のね、あの北海道で、このオールスターが開催されるということは非常にあの嬉しく思いますし、はい、本当にあの今日、これだけたくさんの方々にも本当にお集まりいただきまして、はい、本当ありがとうございます。はい、ありがとうございます。堀本選手はやはりこうスリーポイントシュートっていうところをファンの方を楽しみにしているっていう方多いと思うんですけども、明日は試合内でスリーポイントはこのくらい決めたいなっていう思いありますか。いや、特にはないですけども、そうです、まあ、はい、あのしっかり、チームに貢献できるように、はい、まあ、なんとかあの皆さんにいい姿が見せられるように、はい、頑張っていきたいなというふうに思います。やっぱりこれだけ素晴らしい選手が集まるオールスターなんですけども、堀本選手的にオールスターはこのような楽しみ方してもらいたいなという思いってありますか。そうですね、まあ、本当にあの、まあ、後ろに、ね、2人いますけど、はい、あのずっと僕は若い時から可愛がってきた康介とジョージ、はい、まあ、なかなかこの2人がこうやって並ぶっていう姿もめったに見られないですし、はい、はい、まあ、同じチームでね、はい、やれるってこともそうそうないんで、うん、でまた、ね、彼ら1月29日が誕生日なんですよ。おなんで、はい、ぜひその VI もね、勝ってしたいなと、はい、いうふうに思います。なるほど、はい、そうですよね、今は後ろにこうやって揃っているっていうところはなかなか見る機会というところを伝えたいと思いますので、誕生日を祝いながら、そしてもう仲の良さが伝わるでしょうね。でも改めて、皆様にご挨拶を一言もらってもよろしいでしょうか。はい、今日本当にたくさんの方々にお集めいただき本当にありがとうございました。北海道でオールスターが開催されることを本当にあの嬉しく、思っています。B ブラック、B ホワイト、両チームしっかり、楽しんで、また皆様方に楽しんでいただけるように、全力で、プレーをさせていただきたいと思いますので、ぜひ会場で、また会場に来れない方はいろんな方法で見ていただければというふうに思います。ありがとうございました。はい、堀本健一選手でした。どうもありがとうございました。